恵み深い天の神様、この朝ありがとうございます。私たちに今日も朝起きるその力を与えてくださり、またこのように主の宮に来て祈り賛美し御言葉を開く力を、そしてその志を与えてくださるあなたの皆を褒めたたえます。今日も一日何が起こるか私たちには分かりません。でもあなたは全てご存知で、私たちの心の奥底の小道まで全てご存知で、今日の朝ここに導いてくださり、御言葉を聞くことができる恵みをありがとうございます。主よ、私たちがあなたの御言葉を聞くにとどまらず、あなたの御言葉に従えるものであるように助けてください。感謝してイエス・キリストの名前でお祈りいたします。アーメン。アーメン。お着席ください。本日はガラテヤ人への手紙の1章1節から5節を共に見たいと思います。ガラテヤ人への手紙の1章の1節から5節です。ガラティアンスチャプター1 verse 1 to 5。 ガラテヤ人への手紙1章の1から5です。ガラテヤの1章の1節から5節、私が奇数節を読みますので皆さんで偶数節をお願いします。最後の5節は全員で声を合わせて読みたいと思います。ガラテヤ人への手紙1章の1節から5節。使徒となったパウロ、私が使徒となったのは人間から出たことではなく、人間から出たことでなく、また人間の手を通したことでもなく、イエス・キリストとキリストを死者の中からよみがえらせた父なる神によったのです。および私と共にいるすべての兄弟たちからガラテヤの諸教会へ、どうか私たちの父なる神と主イエス・キリストから恵みと平安があなた方の上にありますように。キリストは今の悪の世界から私たちを救い出そうとして、私たちの罪のためにご自身をお捨てになりました。私たちは神であり父である方の御心によったのです。皆さんでどうかこの神に栄光がとこしえにありますように。アーメン。今日はこの箇所からこの特にガラテヤのこう全体を見るときに、人間からのものではない救いの恵み、また働きの召しということをこう感じることがあります。その部分を少し一緒に見ていきたいと思います。今日のこの手紙は一節からも分かるように、使徒となったパウロが主に書いていて、そしてこのパウロとおよび二節にある私と共にいるすべての兄弟たちから、パウロとその兄弟たち、一緒にいるキリストのしもべたちからガラテヤの諸教会へ、なのでこうガラテヤにある一つの教会ではなく諸教会に向けて書かれている手紙です。でこの最初の書き出しの1節から5節のところで、こうパウロが強調していることというのは、人間から出たことではないということ。自分たちが神様に選ばれて使徒となったのは、自分たちで頑張っていこうって言ったものではなくて、また人間の手を通したのでもなくて、イエス・キリストとキリストを蘇らせてくださった父なる神、父なる神とキリストに寄ったんだと。でまた3節でも、父なる神と主イエス・キリストから恵みと平安があなた方にあるようにと、ここに父なる神様とイエス・キリストによってパウロは今ここに立っているし、そしてこの一緒にいる兄弟たちもそうであるということをここでまず強調しています。ということは、この手紙自体が私たちというかこのパウロたちからではなくて、神様によって書かれているものなんだということを、パウロは最初にこう強調したかったのではないでしょうか。パウロはこのガラテヤの一章をまた見ていきますと、自分の救いというのを確認して書いています。このガラテヤの一章の後半になるんですけれども、自分が13節からになりますが、以前ユダヤ教徒であった頃の自分の行動ということに対し迫害をしようとしていたこと、迫害をしていたこと、教会を迫害し苦しめていたこと、しかしそこに
イエス様の方が、神様の方が一方的に現れてくださって、そして自分を救ってくださっただけでなく、自分にご自身を表してくださって、イエス・キリストが神であるということを表してくださっただけでなく、異邦人の間に御子を述べ伝える、そういう働きを召してくれたということをここではっきりと言っています。そしてそれは、自分というのは、パウロというのは、もうこのイエス・キリストに仕えようなんていう思いはこれっぽっちもなくて、もうこの神様に忠実に生きていこう、そしてそのイエスが神であると教えているキリスト教徒たちを偶像礼拝を進めていると、そう怒りを燃やし、神を愛するがゆえに彼は迫害に走っていきました。しかし神様はイエス・キリストを、私があなたが愛するイエス・キリストだということ、イエス様がパウロが愛する神様と同じであるということを、こう神様の方からパウロに迫ってくださって、パウロは神様をイエス・キリストだと認識することができ、イエス・キリストを信じる信仰というのが与えられ、そしてそれだけでなく、異邦人、今まではペテロを中心にユダヤ人に伝えられていたイエス・キリストが、彼によって異邦人に伝えられるようになっていく召しを受けたわけです。本来パウロこそがユダヤ人に伝えていくべき人材じゃないかなと思うんです。彼はユダヤ教の指導者であり、そしてユダヤ教として一生懸命神様を信じていた人、しかしそれが的外れな方向に信じていたものであり、イエス・キリストがその神であるということを知ったパウロですから、このユダヤ教徒にこそ彼は伝えていくのにふさわしい人じゃないかなと思うんですが、神様からの召しというのは違っていて、異邦人の間に御子を述べさせていくということが神様からの召しでした。でこの神様からのものというのをパウロは固く信じて歩み続けていったわけです。ガラテヤの1章の11節と12節をお読みします。兄弟たちよ、私はあなた方に知らせましょう。私が述べ伝えた福音は人間によるものではありません。私はそれを人間から受けなかったし、また教えられもしませんでした。ただイエス・キリストの啓示によって受けたのです。パウロは自分の努力とか、人間からのものではなくて、一方的に神様から与えられた福音であり、そして神様から教えられたものであって、人間からのものではないということ、イエス・キリストによって、神様によって自分は啓示を受けた自分の救いであり、自分の召しであるというところにしっかりと立っているわけです。そしてこのガラテヤの1章の1から5というのは、このガラテヤ人への手紙を書く上の一番最初の部分です。パウロというものがどういう人なのか、そしてどういう思いでこのガラテヤの人たちに手紙を書いているのか、そしてそれは何の権威によるものなのかというのをここでこう書いているわけです。昨日私はホワイトロックの学校に行ってきました。1ヶ月に1回ホワイトロッククリスチャンアカデミーの12人の日本人の生徒さんたちに、イエス様の話を、こう聖書のことを教えに、行っています。もう本当にこう BC クリスチャンとホワイトロッククリスチャンアカデミーとこの2カ所の高校に月に1回ずつ行ってるんですけれども、もう本当にこう行って一緒に聖書の勉強をすると、とても私自身が力を受けて励まされます。本当にこう共通していて、いつも思わされることは、本当に知らないんだなということなんです。もう何にも知らないんだなと思うんです。その知らないんだなということは、もちろん彼らは私以上にいろんなことを知ってますし、今の高校生になれば数学とかサイエンスとか私よりも全然分かっていると思います。しかしこの福音に関しては、彼らは全くこう無知であるということ、というかインフォメーションを聞いたことすらないということをこう知ることができるんです。本当にこの福音というのは、伝える人がいなければ全く聞くチャンスがないんだなということを思わされるわけです。本当にこのイエス・キリストという方が救い主であり、私たちの罪のために身代わりとして神が人となられて、この地上にまで来てくださって、十字架にまでかかってくださり、私たちに救いを与えてくださったという大きな恵みを、全く知ることもなく、聞くチャンスもなく生きている人たちがたくさんいるということです。昨日はちょうどテーマというか
題がイエス・キリストについてということで、まあ、クリスマスも近くなってきていますし、イエス・キリストについて一緒に見ていきました。まあ、聖書について、神について、人間について、そして、まあ、昨日がイエス・キリストについてということを一緒に見たんですけれども、まあ、聖書からではないですが、クリスマスがイエス様のお誕生をお祝いしているということすら知らない子もいました。またイエス・キリストの誕生によって紀元前、紀元後に分かれたということも知らない子もいました。もう本当にこう聖書の学びをこうホワイトボードを使って書くたびにですね、そうなんだってこう言いながらですね、一生懸命みんなメモを取るわけです。確かに自分自身も18歳まで全く聖書というものに対して触れたこともないし、その中のインフォメーションも聞いたこともなかったことです。まあ、日本という国にいて育つと全くそういうインフォメーションが入らないでも大きくなることがある意味できるというのは、逆に言えば福音を伝えていく責任というのをすごく感じるわけです。この聖書にあるイエス・キリストが、神様がパウロに一方的に現れてくださって教えてくださった。しかしパウロはユダヤ教という信仰があり、唯一の神を知り救い主を待ち望んでいるという意味では知識のあった人でした。そしてそこにそのイエスがキリストなんだと、イエスが救い主なんだと、神なんだという神様からの啓示をしっかり受けて、彼はそれが本当にこうハマって、あ、この神様がイエス・キリストが神様なんだということを彼は分かって、福音を得て啓示を受けて彼の伝道の対象に向かって歩んでいく。これを見るときに本当にこう福音を全く知らない人たちにこう伝えていくことの大切さというのを教えられます。まあ、昨日そのホワイトロックでイエス・キリストがどういうお方か、こう教えるたびにもう反応がすごく良くてですね、あ、そうなんだそうなんだと言ってこうメモを取っていって、新しい発見をした、本当に目がキラキラしながら授業を受けてくれる日本の生徒さんたち、またつい2日前ある一人の高校生のことを聖書の学びを個人的にしました。そして、まあ、その子に全部こう福音を説明しまして、質問あると聞きましたら、まあ、静かに手を挙げて、そして、歴史の教科書で、世界史の教科書でイエス・キリストっていう名前を見たことがある。この世界史で勉強したイエス・キリストと今教えてくれたイエス・キリストは同じ人なんですか？教会で信じてるイエス・キリストは、あの世界史に出てきてるイエス・キリストっていう人と同じ人のことを話してるんですか？っていう質問をしてくれたんです。私は本当にそうだよという話をして、教科書に出てくるダビデなんかもそうだよなんて話をこうそこでしたんですけれども、もうその聖書で、教科書で学ぶイエス・キリストが、このキリスト教の私たちが信じている、神として信じているイエスのことを言っているということすら知らない人たちもこういるんだなということをすごく教えられ、同時に自分自身もそうだったなということを思わされました。私は聖書の話を聞いたとき、このイエス・キリストという人は架空の人物だと思ってたんです。教科書で習っていたにもかかわらず、宗教、キリスト教徒が作り上げた架空の人物なんだと勝手にそう理解していたわけです。まあ、そう考えると、その質問してくれた子は、そのイエス・キリストという世界史に出てくる人は実在する人だと信じていたことは、私よりもとてもこう賢い子だなと思いましたけれども、しかし私たちクリスチャンとしてこの教会で信仰を持っても長くいると、当然だと思うそのインフォメーションすら知らない人たちがまだたくさんいるということを覚えさせるとき、パウロが本当にこのガラテヤ人への手紙で、自分自身の信仰が神様から与えられたものであり、一方的に神様から与えられたものであり、そして自分がこの異邦人に伝えていくということも神様から一方的に与えられたものであり、イエス・キリストと神様が本当に自分を救ってくださったこと、何も知らない彼の上に臨んでくださって、福音を与えてくださり、永遠の命を与えてくださったからこそ、パウロは自分主導ではなく神様イエス・キリスト主導で福音を伝えるのに渡ることができたことを、この箇所から知ることができます。そしてパウロは5節で、どうかこの神に栄光が常しえにありますように、アーメンと言っています。パウロのこの福音を伝えていこうという情熱は、この神に栄光が常しえにあるようにというところにこう向かっていくわけです。自分の人生を変えてくれた神様、イエス様、
神様に忠実だと誤解して一生懸命自分で生きていたパウロをその恵みと啓示によって一方的に召してくださって神様の栄光を表す器へと変えてくださったこの神様とイエス・キリスト、このお方によって神のに栄光があるように本当に彼はそれを願ってこの手紙を書いています。私たちの歩みはどうでしょうか。私たちの歩みも私たちの人生に入ってくださった神様、そして私たちのために死んでくださったイエス・キリスト、この神様の一方的な働きと啓示によって私たちは滅びゆく魂であったのが救われて永遠の命に入れられるようになっただけでなく、私たちをキリストの体である教会の各機関として神様の働きのために福音を伝えるために神の栄光を表すために私たちを組み合わせてくださり私たちを用いてくださろうとする神様の栄光を表すことを願いつつ、私たちもイエス・キリストを述べ伝え神様を褒めたたえる歩みをしていけるものであったらなと願います。特に最近は、ゴスペルナイトの後またこれからクリスマスに向けて今教会に新しく来る人たち、福音を全く知らないで来る人たちがたくさんいます。楽しい時間を求めて来てる人たちもいるし、英語を伸ばしたいと思って来てる人たちもいるし、友達を探したいと思って来てる人たちもいます。そこには福音を求めてという人たちがたくさんいるわけではないかもしれません。しかし彼らはまだ知らないんです。パウロがイエスが神様だと知らないで突っ走っていた時のように、彼らも自分の人生を一生懸命生きていても本当の大切な福音をまだ知らないんです。その知らない福音を神様はこの教会を通して私たちを通して彼らに伝えよう、イエス・キリストを表そうとしてくださっています。私たちは祈り備え、神様の栄光が私たちを通して教会を通してそういう人たちの心にも豊かに届くように、祈り備えていきたいなと願わされます。お祈りを捧げます。どうかこの神に栄光が常しえにありますように、アーメン。パウロは本当に自分自身が自分の力で自分の知識で自分の知恵で自分の地位で神様のために忠実に走ろう、いや走ってきた、そういう彼だからこそその一方的なイエス様からの現れによって、そのイエス様が自分が崇めていた神様であるということを知り、そして一方的にそれを教えられて、パウロは本当に自分自身のそのプライドを打ち砕かれて自分が正しいと思っていたことが正しくなかったことに気づき、イエスをキリストとして受け入れ、彼は本当にそのこれからの人生というものを主のために、主の栄光のために捧げていくことを、いや神様が捧げさせてくださることを知り、このガラテヤの教会に手紙を書いています。パウロは本当に神様のために走り続ける人でした。しかし彼のその走り続ける原動力は彼の努力や知識ではなく、この神様に一方的に見つけ出され救われたその愛と喜びから来ています。主によって自分は使わされている、主によって自分は救われた、それを彼は確信を持って歩んでいます。そして今まで彼のように知らなかった人たちに福音を伝えたいという、そういう熱い思いを持ってパウロはこの手紙を書いています。主よ、私たちも同じ神様、同じイエス・キリストに現れてくださったことによって人生が変えられた一人です。あなたの十字架によって救われた一人です。一方的に恵みが与えられて永遠に行く場所が変えられた一人です。だからこそどうか私たちも自分の努力で自分の頑張りで歩むのではなく、神様からの喜びと平安をいただいてこの地上での歩みを教会につながり、キリストの手足として歩んでいくことができるように助けてください。自分の周りにも私たちの周りにもイエスがキリストであると知らない人たちが、またイエス様が神様であるということを知らない人たちがたくさんいます。どうかその人たちに神様の栄光を表すことができるように、そしてその人たちにイエスがキリストであり、その人たちの神様であることをどうか伝えていくことができるように、神様、内なる聖霊様が私たちに力を与えてくださって、私たちがその働きを本当に心から喜びを持って神様に力を与えてもらったことによってできるように助けてください。今から祈る時を持ちます。
私たちの内なるものを新しくしてくださって、神様、あなたの喜びと愛に満ちた今日一日を送ることができるように、またあなたの目線を持ってあなたを知らない人たちに福音を伝えていく愛を持つ者として、どうか今日の私たちを作り変えてください。今から祈るとき、どうか主よ、その祈り心を開いてくださって、豊かに私たちの祈りを引き上げてくださいますように。お祈りの時を持ちましょう。